5年という歳月、夢を見ていたような気がする。その夢の中で君たちはいつも果てしない茨の道を戦い走り続けていたっけ。流れる汗も拭かず、吹き出る血も拭わずに、君たちはいつも戦い走り続けていたっけ。君の闘志にあふれた顔、君の困ったような顔、君の思案している顔、君の悲しそうな顔、君の怒りに燃えた顔。だけどふと思い浮かべる君たちの顔はなぜかいつも笑顔。苦しい戦いの繰り返しだったはずなのに。僕の見てきた夢は今や僕一人の夢ではなく、とても多くの人々の夢になった。その人々の夢の中で君たちはこれからも生き続けていくのだろう。君たちを好きでいてくれる人々がいる限り、おそらく永遠に。5年の歳月、夢をありがとう聖夜。さよなら、アテナのセイントたち。